前回のハードライン。今こそ皆さん共に未来の警察を作りましょう。ドーズは忙しそう。カーショップか。コリアンマフィア、ブーマンっていう協力者がいる。それがカーンの商売。盗難車は列車で国中から運ばれてくる。カーンの商売を終わらせよう。990万ドル相当のコカインだ。こいつを運び出す。行くぞ。チクシュン。それで何か分かった？お、技術的な解説が欲しいなら詳しく聞かせるけど。ノー。よし、見つけたぞ。なんだ？カーン宛ての招待状。客のリストが面白い。半分くらいと仕事した。パーティー会場はマウントオリンポス。これは暗号か？嘘みたいだけど、こういう住所なんだ。パーティーは今夜0時から。カイと俺で調べる。問題は？ええ、ドレスは用意してないけれど。いける。うん。最高。行こう。すぐに作動する。どこでそんなもの手に入れた？ブーマーよ。何度か銀行強盗を手伝ったらしい。侵入経路を探して。正面玄関以外よ。できるだけ痕跡を残さないように侵入して。できるだけね。で、誰の屋敷なんだ？ニール・ローク、 IT 長者で人間のクズ、麻薬に12。ドーズの民間警察会社に出資するようなやつってことか？その通りよ。相当なセキュリティを仕込んでる。だからこうしたわけ。警報の心配はない。電気は切れてる。ただの非常灯。電源はまだ死んでる。大丈夫。ブーマーの腕は確かよ。侵入成功。次は盗聴器を仕掛ける場所だ。ブーマーによると大勢の犯罪者が集まるそうよ。会議室か何かを探しましょう。カイ、こっちだ。なんだか静かすぎて落ち着かないわね。銃声さえしなければ問題ないさ。こっちだ。いけない、携帯がそのままだった。盗みの仕事は初めてなのか？はは。待って、聞こえた？会合は2時間後でしょ。カーンの目、これでいい。そうか。よし、仕掛けだ。行くわよ。おっと、まずい。行くぞ。電気は OK だ。発電機を回ったぞ。0時に始まるはずじゃ。変更があった。こちらにどうぞ、翔くん。くつろいでくれ。カーンが来るんじゃなかったのか？カーンだが来ない。妻が病気だそうだ。病気？まだ25だぞ。風邪だろ。大げさな。カーンはすでに消えてる、正式に。だから会合の時間を早めた。お前たちが守ってたんじゃなかったのか？我々の契約にはランクがある。誰がやった？お前か？俺は抜ける。翔くん、座りたまえ。黙るんだ。黙って彼の話を聞くんだ。いいか、別に難しく考えることはない。マイアミでお前たちのようなクズの調停を行ってる。問題は全てこうやって解決、話し合い。お前らの縄張りもドラッグも必要ない。俺たちが提供するのは警察、軍事会社、国境警備隊のネットワーク。しかるべき対価でネットワークにアクセスできる。マイアミでは成功している。そこでだ、地元の顔役の諸君ならこのビジネスの意味が分かってもらえるはずだ。それでいい。それでは諸君、ちょうど今こちらにハリウッド最高の占い師のお嬢さん方がリムジンで運ばれてくるところだ。諸君もぜひ素晴らしい未来を占ってもらい、楽しんでくれ。
説明してもらえるんだろうな。カーンをやったのは古い知り合いかもしれない。何人かに話をしておく必要がある。今晩また戻ってくる。君たちの金は私の特別室に収めてある。安心したまえ。あの野郎がいる。カイ、窓から出れば奴に追いつける。ストダードは忘れろ。いい考えがある。え？携帯を貸せ。ええ、なぜ？なくすとまずいデータは？そのパズルゲームだけ。ブリーフケースに携帯を隠せば追跡できる。ドーズの汚い金を戦場前に奪って手に入れようってこと。ああ悪くない。でも一人で行って。ああ、私はストダードと話をつけさせてもらうから、一緒に探し回るのは無理。こっち手を貸して。また君を信じるとはな。これは私の問題。私のだと？君たちは俺から3年を奪ったんだぞ。俺の問題だろ。裏切ってごめんなさい。無所にいる間に俺の母親は亡くなった。ニク、私は。なんだ、聞きたくもない。勝手にするがいい。着いた時には停電してた。止まれ、そこ動くな。
どうやら私の名前を知らないようだな。知っていたらお前は私から盗もうとは思わない。そんな脅しは聞かないぞ。なるほど。お前はメキシコ人のようだな。強盗か。だがただの強盗というわけでもないだろう。俺はそう見たが、金持ちの家ならこの辺りにいくらでもあるのに、お前はこの屋敷を選んだ。どうしてだ。理由は何だ。ああ、挑戦するのが好きなんだ。それではその期待に応えよう。ボタンを押したぞ。これで薬を決めた男どもが10人ばかり銃を持ってそこに駆けつけるだろう。怖くなったか。ちっともならない。私はこっちにいるもの。おっと、これは考えたな。二人組で仕事か。たまたまよ。降参しよう。本当だぞ。だがお前が持てるだけの金全部持っていくといい。そして急いで使え。金を買え、ボートも買うといい。どちらにしろ私からは逃げられんと思え。絶対にな。ちょっと黙って、聞いてる？ちょっと立ち寄ったの。警報止めてくれ。ああ、ダメ、止められない。そっちに連中が行くわよ。くそ、こっちだ、こっちだ。おい、ほら、ほら、下がれ。気をつけろ。少なくとも始末書を書かずに済む。ストダードは？知らない。手がいるんじゃないかと思って。 ありがとう。行きましょう。ドーズと奴は君に何をした？私は普段から相棒を裏切ったりする女じゃない。なるほど。それに私はドーズの命は狙ってない。そうか。じゃあ奴をどうする？引きずり落とす。奴が周りの人間にしてきたように。ストダードは？死んでも構わない。大丈夫だ、チャンスはまたある。次はきっと奴の方から来るわ。